皆さんは記録といったらどんなものを思い浮かべるでしょうか。授業のノートも記録です。日直をやった時の学級日誌も記録です。お小遣い帳も記録の一つです。では、なぜ人間というのは記録を必要とするんでしょうか。それは人間は忘却の動物と言われるほど忘れっぽいからなんです。ただ、ビジネスの世界ではこの物忘れ、忘れっぽさは致命的なことにつながります。一度交わした約束や契約を忘れてしまったり、そして一つの考え違いや思い違いで軽率な発言や行動をしてしまったりすると、これは迷惑千万なことに発展しかねません。ですからビジネスの世界では誰しもが簡単に、そして見やすく、そして後から検証しやすい、こういった記録をすることが求められています。ビジネスの世界では、ものづくりやサービスの提供という形で取引というものが積み重ねられています。この取引というのは、財産の変動を伴うことすべてを意味します。ですから、大きいものから小さいものまでたくさんあります。ですから、これをすべて記憶しておこうなんていうことは到底不可能です。お役所は税金をいただいて、それを公共サービスや公共事業に役立てます。ですからビジネスではありませんが、お金の動きがあるので、これも立派な取引として記入していかないといけません。後から説明を求められたり、透明性を求められたりということでは、この記録は大きな意味を持ってくるわけなんです。そこで使われるのが簿記です。簿記はまさしく帳簿に記録するから簿記です。取引の大きさを金額で表して、その金額の名目を勘定科目という単語に置き換えて、この勘定科目という単語は実は5つの性質に分かれています。これをきちんと使いこなすことによって、あたかも一つの言葉のような役割を示すということになります。ですから最近会計言語という表現もされ、この会計基準は世界統一も図られつつあります。この簿記、最初からスラスラ分かる人なんかいませんので、これから学んでいくには十分まだ時間はあります。簿記が分かると、自分の会社のことが分かります。そして自分の会社のことが分かれば、他の会社のことも分かります。ですから、経済が分かってきます。経済が分かると、国で今何が起こっているのかなということもなんとなく見えてきます。そして世界にもつながります。ですから、会計の勉強、これからしっかり始めてみませんか。